どうも、ハチッコ TV チャンネル、ゆうゆうです。さようです。さあ、本日の都市伝説。はい。持ってまいりましたよ。今日暑いから涼しい話がいいな。あ、ちょうどいいかもしれないね。うん。あの、人身事故、まあ、あったこと、電車乗ってればあるじゃん。その、人身事故の影響で電車遅れてますとか。ある。あるでしょ？あるある。あれってやっぱさ、ほら、人が何かしてとかっていうパターンでしょ？引かれたりね。うん、あの、非常停止ボタン押しちゃったりとか。そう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 。っていうのがあるわけじゃないですか。うん、今回持ってきたのはですね、うん、幽霊が原因の遅延、まあ、通称オカルト遅延って言われてるんですよ。そんなのあるの？これ結構すごいんですよ。お、先に言っとくと、うん、結構あるパターンとしては、件数としては全国的にも結構ある。へー。では今日紹介するのは、うん、2016年の9月1日に起きた遅延の、最近、割と最近。これなんであれかって言ったら、ツイッターで話題になっちゃった。だ、乗ってる人がツイッターでつぶやいて、今遅延してるってつぶやいて、うん、その後、大体ほら、そういうのでさ、事故だった場合ってさ、うん、1時間とかさ、結構かかるじゃん。まあ、処理っていうのもあるんだけど、片付けとか、あったりして、結構時間かかるわけ。そうだね。その遅延、1分で運転再開して、人が中に入ってるっていう、あれだったのよ。あ、うんうん。そもそものあれはね、うん、でも運転手は、慌ててブレーキかけちゃった。うん。もう人がいるって。うん、見えたね。見えたの。うん、それが起きたのは、まあ、大江戸線、地下鉄大江戸線っていう、東江戸線、うん。これ乗ってる方は分かるんだけど、運転手さんが引いちゃったってことはさ、線路の中にいるわけじゃん。あ、まあそうだね。うん、でも、大江戸線って、電車が入るまで、あの開かないドアがあるじゃん。ある、ね、で、結構高いじゃん、あれ。高いね。うん。あれを乗り越えるのって、なかなか不可能。まあ多分あれを見た瞬間に多分誰かが止めに入るって、多分もう、うん。でも、ボタン、あの、緊急停止ボタン押すじゃん。うん、押すし、周りの人もなんかざわつくじゃん。うんうん。でも、それ、監視カメラに乗り越える人影が映ってんのよ。おー。でも、誰も止めないし、誰も見えてないぐらいの感じなの。おー。で、乗り越えました。中に入りました。うん、で、それを乗客も見てんの。その人がいたっていうのを見てんの。おー。で、それツイッターであれになっちゃって、うん、で、あの、ニュースで出るじゃん。あの、大江戸線遅延みたいな。地震事故のため、何分。何分みたいな、うん。運転再開しました。うん。アナウンスで流れたのが、特に死体は見つからなかったので、運転を再開します。おー。っていう風にアナウンスが出て、そこで一気に幽霊なんじゃないかっていう風になったの。へー。なるほど。でも、ニュースの見出しは、うん、地下鉄内に入り込んだ男性が行方不明っていう風に出た。おー。ってことは入ってるじゃん、中に。うん。でも、それが見つかってないっていう状態で、時速10キロとかで、うん、あの、徐行運転で運転再開したの。うん、そっから一気にそれが広まって。あー。その件に関しては。だから、オカルト遅延っていうのがそこでこう、一気にバーンってこう、なんか、有名になるっていうか、なるほどね。そんなのあるのっていう風になってしまったわけですよ。おー。これなんでそんな人が、うん、まず中に入ったっていう話になってくるわけ。うん、うん。9月1日って、あの近辺ってそこそこでかいことが起きてるわけ。9月1日。9月1日。なんかある？これ、1923年の9月1日に、関東大震災が起きてる。で、そこで犠牲になった男の子が、そこに出たんじゃないかっていうふうに言われてて。で、その近辺って、関東大震災で犠牲になった人の例が結構目撃されてるわけ。あ、まあ、で、だからそれが起きたのも、さっき言った、2016年の9月1日なんですよ。うん、で、その事件って今ツイッターで調べて出てくるから、記事が。ぜひ、あの、興味がある方、調べてみてください。信じるか、信じないか。あなた次第です。まあ、だからさ、心霊、なんだろう、霊感がある人は車運転できないっていうのと同じ原理なんじゃないっていう話だと思ってるの、俺の中では。なるほど。あの、江原さんって言ったじゃん。あの、オーラの泉とかです。ああ、うん。あの人、車の免許持ってないの。うん。あの人はだから、普通の人みたいに、霊も見えちゃうから。ああ。まあ、あの、道路とかにこうね、霊がいたとしても、普通の人に、ぽく見えるから、パッと見は。だから、急ブレーキとかかけたら、後ろに迷惑かけたりとかするから、あの、免許持ってないんですって話を昔してたんですよ。ね、この俺さ、どうせ気のせいでしょとか言われてるけど、我々も割とさ、うん、そういう経験をここな、半年間でそこそこしてるじゃない？そうだね、いっぱい見てる。いっぱいでもないけど。割とね、うん、頻度は高い方なんじゃないかと思ってね、今日の動画にしたわけよ。確かに。だね、そういう科学で証明できないこともあるんだなっていうところなんですよね。うん、まあ我々こういった、はい、普通のね、都市伝説もやっていきますんで、これからも応援よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。